誰だろう。ありがとうございます。ありがとうございます。あのこれはただのお礼を言うためだけの動画なんですけど、早速今開けてみたいと思います。また昨日開けなくて。大石さん昨日ちゃんとお礼するって言った？ありがとうございます。取材、落食の取材の時にお礼を持ってかないとね。もちろんです、その予定です。じゃじゃーん。じゃーん。なんかクッキーかケーキ か, お、神戸じゃん。俺の最初に就職した会社、あの春とか。あ、これはうちの女の子が喜ぶと思いますので、はい、喜びます。あのどうもありがとうございました。ありがとうございます。で、あの Facebook とか大下からの話とか聞いてると、読書実践されているということで、あのやっぱりですね、冊数よりも、私もいつもよく時間だっていうふうに言ってますので、読書冊数よりも読書時間、例えば私が10分あればそれこそ5冊読めるんですけども、それでもやっぱり1時間かけて1冊読む人の方が私は偉いと思っていますので、読書時間を1日30分から1時間、会社以外の喫茶店で取られてるっていうことでしたんで、それはとても素晴らしいことだなと思って、私も読書セミナーでとても嬉しかったです。で、中野さんのおすすめの本に関しては早速 Amazon で買いますので、また2人で感想とか言い合えればなというふうに思っています。それではありがとうございます。ありがとうございます。じゃあこれ食べて業界発展のために頑張ります。業界発展。